今日の俺は無敵度が低い。悪いが後は任せた。今日は全てを忘れ、子守歌ならば絶対に。 5人揃え無敵戦隊を結成する。そんな剣に触れように。大将、
今日のしょんぼりは明日のガッカリのもとでござるよ。
す。壁にぶつかってこそ初めて見えるものもあんだろう。ヒビとかさ。さんがもぞもぞしてるときは話しかけても無駄。失敗の一度や二度や三度や四度。私は分身の剣、そんな目で見るな。そこまで落ちてみなって。見上げる空が高くて気持ちいいだろう。やれやれ、腹部つゆも残っておりませぬか。またよし。いや、なんでも千年に一度の当たり年、祭りの王の誕生だ。そこのそこまで落ち込んで、明日からは上を目指そうぜ。一対百で戦っても負けないだろう。大将はそのよだれも鼻水も大将が必死で戦った何よりの証。ちょっとあんまり近づかないでもらえます。さすが向かうとこ敵なしだ。拙者も昔はダメのダメサムの王様と呼ばれておりました。俺だけは知ってるぜ。あの冷たい雨の日、ステルコを拾って帰ったあんたの優しさ。踊って踊って踊りまくるぜ。昔の俺なら倒れてた。背負うもんが変わったんだね。なんと正義の番狂わせ。前田刑事が負けた。花が咲くようないい顔で踊り合ってまたやろうぜ。インターン、これで。そうですよね、剣心様。剣心様。ああ。